ベルさん、こんにちは。ジェン君、こんにちは。ねえ、あなた方どうなってんのそれ。私お昼寝できないんだけど。ねえ、ちょっと、人の枕使おうとして。聞いてる？お昼寝中ごめんなさいだけど、ジェーン、顔がピンクになってるよ。布団めくってみると面白いこれ。ねえ。ねえ。どういうこと？ねえ。人間みたいに寝ないでもらっていいかい？入っちゃうね。そしてビクトも起きないの？ベルさん、ちょっと失礼します。これうい、ジンくん、ちょっとねえ。綺麗な話してる。爆睡なの2人してね。おーい。すごいね。ジンくん。寝る場所ないんだけど。困っちゃうね。うい。ちょっとお昼寝中のジンとベルの撮影をしてみました。可愛いよね。可愛いのは可愛いんだけど面白いよね。はい、失礼しました。